じめまして。リフェイス所属ボーカリストのモモのふわりです。今回新しくリリースされるアルバム R with V Vol. 3で、またしても新曲を書き下ろしていただきました。曲名は私へです。この楽曲はセンチメンタルな主人公がいろんな辛さや苦しさを精一杯感じて前に進んでいく、そんな作品になっています。ただ誰かを励ますための曲ではなく、歌っている私自身にも言えるような内容なので、私へという曲名になりました。楽器のアレンジもどこか主人公の気持ちの変化を表しているようなものになっているので、そこも注目して聞いてみてください。それではリフェイスのモモのふわりでした。